皆さん、こんにちは。ファイナルファンタジー16の80回目の放送となります。今回もストーリーは進めず、クエストをやりたいと思います。いろいろとレベルの低い動画ではありますが、一生懸命プレイしていきたいと思います。よろしくお願いいたします。それでは、今回もゆっくりお楽しみください。第80夜、開幕です。おっしゃー、やっていきましょう。今回もクエストやっていこうかな。トルガルのことって書いてね。ちょっとやってみようか。カドンガ？トルガルのこと？カローンに詳しく聞いてみるか。はいよ、やりましょう。まずカドンと話しましょうか。トルガル、なんだろう？体調不良かな？いや、こんにちは、カドンさん。カロン、手紙を読んだ。トルガルのことで気になることがあるようだな。ああ、そうなんだ。ここ最近、好物の骨をおやつにあげても食いつきが悪くてね。食事自体はしっかりするし、具合が悪いわけではなさそうなんだが、今までこんなことなかったからどうにも気になっちまって。あんたちゃんと面倒見てるのかい？そのつもりだが。どうなんだトルガル。そういえばこの子兵糧って言うんだったね。ああ、そうらしい。確かおやつに興味を示さなくなったのもその兵糧がどうとかって話してた頃からだ。だとしたら何か関係があるのかもしれない。ハルポクラテスに相談してみよう。ああ、頼んだよ。なんでおやつ食わなくなっちゃったんだよ。とりあえず語り部に相談だね。頼もう。骨の品質に問題があるのかな。とりあえず語り部と相談しよう。アルポクラテス、トルガルについて相談がある。どうかしたのかね。最近、好物の骨を与えても食いつきが悪いとカローンが心配しててな。兵糧の力に目覚めた頃からのようだ。何か関係があるんだろうか。おそらくその影響だろうな。犬や狼が骨を好むのは狩猟動物の習性だという。中でも兵糧は骨から獲物の力を取り込むという伝承もあるくらいだ。もしかしたらただの骨では物足りないのかもしれん。試しに強靭な魔物の骨を与えてみてはどうかね。そうだな、例えばエルダーアンテロープという魔物はどうだろう。草食の魔物ながらたくましく気性が荒いことで知られている。時には人を襲うこともあるほどにの。そいつがいる場所はわかるか。本来は山奥に生息する魔物で人前には姿を見せないのだが、最近クレシダハイソンのあたりで目撃されたようだ。人がいなくなり格好の住処となったのだろう。なるほど、ありがとう。早速そいつの骨を取ってくる。うん、健闘を祈るよ。クレシダ？わかんないな。ちょっと飛びます。クレシダ 400m 先って書いてある。どこだ。あー、はいはいはい、了解。前墓回りした場所じゃないか。じゃあそこまで走っていこう。クレシダハイソン、アルポクラテスが言っていたのはこの辺りだ。なんかいますね。いっぱいいるね。やだな。エルダーアンテロープか。こいつがエルダーアンテロープ。やるぞトルガル。いっぱいいるな。ただ
一網打尽じゃ。はい、まず一匹。二匹。三匹。あとは、あと二匹だ。応援来そうな感じがするな。ライトニングドット使うか。いや、いいや。はい、あと一人。痛そう。かっこいいね、いいね。丈夫な皮。倒したか。トルガル、この骨ならどうだ？よかった。満足してくれたようだな。ハルポクラテスの言ってた通りか。しかし、こうして見てると、お前は幼い頃とちっとも変わらない。もういいのか？なら隠れ家へ戻るとしよう。カローンにも伝えておかないと。え、これだけ？じゃあ隠れ家に帰ります。飛ぼう。カローンさん、どういうことですか？おや、クライブ、トルガルのこと何か分かったのかい？ああ、実は。そういうことだったのか。トルガル、お前さん、舌が肥えちまったんだね。いい返事だ。何にせよ原因が分かって何よりさ。カロン、残りの骨はあんたに預けておく。また食べさせてやってくれ。はい、あげよう。ああ、そうするよ。そうだ、語り部があんたを探してた。行っておやり。そうか、書庫に行ってみるよ。行こう。トルガルについて何か話でもあるみたいだね。語り部のところへ向かおうか。どうした、語り部。書庫広いね。おかえり、クライブ。エルダーアンテロープは見つかったかね？ああ、その場でトルガルに骨を与えてみたが、気に入ってくれたようだ。おは、よかったの。それより、俺を探していたようだが。うん、兵糧のことで思うことがあってな。以前トルガルはジルの影響で力に目覚めたと推測しただろう。ああ、兵糧フェンリル、氷の女王に付き添う獣だったな。伝承によれば、本来の兵糧は召喚獣シバに近しい力を有するらしい。だがトルガルはどうだ？お主らの話を聞くに、それとも違う異質な力を持っておる。確かにトルガルが使うのは氷の力だけではない。その理由をわしは皆の力の影響と考えたのだ。トルガルは幼き頃からお主ら兄弟と長い時間を過ごし、かつてはシドとも共にいた。ならばシバだけでなく皆の召喚獣の影響も受けたのではないかと。共に過ごし戦い続けてきたことで、すでにトルガルは伝承の兵糧をも超える存在になったのかもしれん。トルガルか。
何にせよ心強い相棒ということに変わりはない。これからも大事にしてやっておくれ。ああ、もちろんだ。いろいろと助かったよ、ハルポクラテス。終わり。なんかあっけない終わり方だったな。カバスの、トルガーの攻撃力が少し上昇するんだって。アクセサリーか。どうしよう。もう一話っていうか、もう一つクエストやりたいところだけど、今回はこんなところで終わろうかな。続きはまた次回ということで、それでは失礼します。というわけで、今回はここまでだよ。このコーナー、自由にお話しする時間です。ごゆっくりお楽しみください。それでは、スタート。今回は短めな回となりましたね。トルガル、元気そうでよかったです。てっきり、体調不良で大変なことになっていると想像していたよ。骨の味に超えていたみたいだし、一安心だ。骨の味にもいろいろあるんだね。今回はエルダーアンテロープの骨を採集したけど、チャンスがあれば、いろんな骨をゲットしたいな。そうだね。チャンスがあれば集めていきたいね。これ、そんなカイ君にアメちゃんあげる。うっほほーい、アメちゃんだー。うまい、うまいのー。話を変えますが、まだまだクエストは膨大に残っています。一つずつ、確実に遂行していきましょうか。リスキーモブも4体追加になっていたし、ストーリーは一旦ストップになりそうだね。カイ君、焦らずゆっくり任務を遂行していこうか。うん、頑張ってプレイしてみるよ。それでは、今回はここまでで終わりたいと思います。ご視聴、ありがとうございました。また会いましょう。じゃあねー。